こんばんちぐー、テリヤモンジャシュです。今日はなんとみんなが待ちに待ったデジカ企画です。そして素敵なゲストを紹介していきたいと思います。本日のゲスト、デジモンカードゲームチャンネルでおなじみの加野さやかさん&かぐやあかりさんです。こんばんちぐー、加野さやかです。よろしくお願いします。そしてこんばんちぐー、かぐやあかりです。かわいい2人とも。なんでかわいいんだ。デジカチャンネルでよく見ているお二人ですけれども、白がピッカピカだ。二人とも今日は白でねえ、統一して僕に合わせてくれたんかな。もちろん白衣にね合わせてありがとうございます。デジモンカードバトルに出演させていただいております。はてのの加野さやかと申します。好きなデジモンはデュークモンでございます。お、いかつい。はい。スピアで疲れたい。そんなことで、そこで好きなの？はい、かっこいいので大好きでございます。デジカ歴も長いんですか？デジカはデジモンカードバトルに出演させていただいて5年になります。これは黎明期からってことですよね。そうですね。よろしくお願いいたします。そしてあかりちゃんは？はい、私も同じくはてののメンバーとして活動してますかぐやあかりです。はい。あかりさんは最近ぬい活にハマっているので、テリアモン女子だったりとか、あと可愛いキュートモンだったりとか、最近はビートブレイクのですね、キロプモンだったりとかはキロプモン推しなんですね。持ち歩きたいです。まだ情報出てないけど、出るからご安心。出るかな。出てくれたら嬉しい。出てくれたらいいな。出ますから、ぜひ買っていただいていろんなところに連れてっていただきつつ、僕ちょっとでっかいので、そうね、かいからちょっまだとちっちゃいぬい活とか。僕も所望してます。はいを出せと言っております。はい、ということでデジカチャンネルを見てる人はもう知ってるかと思うんですけども、最近デジカチャンネルである企画を始めてらっしゃるんですよね。はい、そうなんです。今までね、あかりトレーディングカードゲームをやったことがなくて、今回デジモンカードゲームで初めてトレーディングカードゲームを始めて、ゲームのルールだったりとかお店で開催しているテーマバトルに参加させていただいて、そうなんです。今勉強中ってことなんですね。はい、そうです。デジカをこれから始める人にはぴったりな動画をやらせていただいてますので、ぜひ皆さん見てください。そんな2人はどうして今日来てくださったんですか？はい、デジカ初心者であるあかりの修行相手を探しておりまして。修行？うちにね、デジカって名前のやつがいるんだ。その方とね、ぜひ対戦してほしいなと思いまして。あかりちゃんは僕と戦うのは怖くて避けてデジカに名乗りを上げたっていうことでよろしいんですか？テリアモン女子は強いのかなっていう、まだいいイメージですね。イメージがあります。僕頭脳系だから。そう確かに。あと恐れ多いしね。恐れ多い。そんななんか優しいな。じゃあうちのデジカを紹介するから、デジカ出ておいで。こんばんちぐテリアモン女子研究室スタッフのデジカです。よろしくお願いします。デジカが大好きで、デジカの前のカードゲームからねいっぱい集めているタイプの人間でして、デジモンも愛の深い方になっておりますので、ぜひ2人で楽しんでいただけたらいいなというふうに思ってますよ。はい、頑張ります。2人で練習とかしたりしたんですか？ホテルでね練習したりとかはしてますね。鍛えてきたデッキということでとても楽しみにしています。加納ちゃんにはモニタリングをしながら実況と解説をしていただきたいと思います。はい、はい、よろしくお願いいたします。お願いします。ということで対戦を開始していきたいんですけれども、今回は何のデッキを使用するのか。じゃあまずデジカから。僕が使うのはデュークモンデッキです。出た。アドバンスブースターデジモンジェネレーションに収録されているデュークモンを軸にしたデッキです。なるほど。新規のデュークモンとメガログラーモンがあるので、この2枚を使用したデッキになります。デジモン公式チャンネルでもマグロさんが使用しているので、ぜひそちらの動画も見ていただけるとありがたいです。ありがとうございます。そしてあかりちゃんは？はい、私はサクヤモンデッキを使わせていただきます。かぐやだけに。
かに。そしてこのねデッキのうん最強の手札となっているのはこちらの混合界マンダラという出たカードですね。はいこちらをですね使うとですねワンドローしてうんこのカードをセキュリティの下に置くことができるという最強の手札となっております。セキュリティも増えていろんなことができるカードということになっておりますね。じゃあお二人はその自分のキーカードを出せるかも鍵になっていそうな感じですね。はい、最初はグーじゃんけんぽい。じゃあ先行かしこまりました。から先行お願いします行かせていただきます。それでは先行あかりちゃん、そして後攻デジカさんでデジタルゲートオープン。かわいい。いいですね。オーうちプンしたのデジカが可愛くなってるおかげで。それでははい。負荷返します。そしてメインフェーズを開始します。デナモンにゼロコストで進化させます。進化時ドロー、順調に一枚進化していくことが大事ですから。うん。でポコモンから進化したんですよね。続いてぐんぐんいくねキュービモンに、進化コスト2で進化させます。よかった。で進化時手札がドロ揃っていた。ー、そしてターンをお返しします。では2でいただきます。ドローフェーズドローデジカはやっぱ進化させるとねドローできます。疑問うん、そうなんですよ。疑問。でメインフェース開始、ゼロコストでギルモンに進化させます。進化時ワンドロー。いいねお互いいい感じじゃん。ギルモンが出たのはいいことだ。ゼロコストでギルモンからギルモン X 交代に進化させまちゃんす。と X 交代もいました。進化時ワンドロー。3コストでレッドメモリーブースト使用します。デッキの上から4枚オープンします。いいね。探していくと。お、タカと両そ方の中の赤のデジモンカード1枚を手札に加えるのでグラモン X 交代を手札に加えますタカとは手札にである。残りはデッキのね。下に戻しその後このカードをバトルエリアに置きましすか持ってこれないんで、手札にタカトがいなかったら痛いですね、今のはね。でうん1でお返しします。はい、どっちにしろこの二人は多分いテーマを出したいデッキなはずなので。そうですね。そこからお話が始まるかもね。ドロテイマーにいろいろ効果があったりするデッキなのでね、両方とも。うんうん。ー、育成フェーズはこのままで行かせていただきます。そして、メインフェーズでレベル5のタオモンに進化コスト3で進化させます。1、2、3で進化時ドロー。はい。そしてターンをお返しいたします。はいうん入れてもらいますまだお人形にしてまあでもタオモンまで進化できたってことは、次のターンの時にオプション飛んでくるそうですね、感じだね。アタックしたらオプションが使えるので。お育成フェーズ出しますーお思い切りがいい。で、ギルモンを2コストで、グラモンに進化させます順調だ。進化時ワンドローうんうん。で、進化時自分のテーマが1体以下なら自分の手札から松田貴人1体をコスト知らずに登場できます、どこで持ってた。持って松たんだ。田貴人を登場させますいいね。グラモンからゼロコストでグラモン X 交代に進化させますすごい。揃ってる進化ラインが。で進化時ワンドローで自分の手札を1枚破棄します。メガログラモンを破棄しますでその後このデジモンの進化元にグラモン X 交代があるなら相手のターン終了までこのデジモンは消滅時自分のトラッシュから名称にギルモンを含むカード1枚をコスト知らずに登場できるの効果を得ます結構消滅を恐れないデッキなんだな。そうですね、紫の色も入ってるカードがあったりするので、うん紫は結構トラッシュもデッキとして扱うようなうん。ねえ。感じが。まあグラモン使うんだよ X な交代でこれプレイヤーにアタックします、はい。でアタックした。アタック時このデジモンが名称にギルモン、グラーモン、デュークモンを含むならワンドローがあるのでおワンドローしますまずドローして。で、6000で1点チェックです、すごい。はい、どうだ。じゃあめくります。 6000不安だな。タオモン7000お、で勝った。はい、じゃあ消滅します、消滅したが。で消滅時効果でギルモンを登場させますはい。でギルモンまだゼロだね。 0です、
すいません、ちょっと悩んでます。全然考えてくれたでも確かに、うんうん今アタック行って、うん生き残ってくれたらいいなって気持ちで多分アタックしてたと思うんで、うんうん消滅しちゃったのがちょっと痛かったかもだデジカさねんは痛かったか。ギルモンを3コスト登場させます。登場でで登場時自分のデッキの絵から4枚オープンします。ほい使用していく。 3おその中の松田隆人1枚と名称にグラーモンデュークも含むカード1枚を手札に加えます。いいね2枚残りはデッキの下このねデュークも X 交代が強くて、あはい、強いカードなんですよでね。 3でお渡しします。はい、いただきます。ではドローフェーズドロあかりちゃんは多分ここから構成ですそうですね。うんー。そうですね。悩んじゃうね。そうですね。悩んでしまいます。4コストいいねルキちゃんちゃんを登場させます。はい、テーマが出てきた。コストで登場させます。そして、登場時効果あります。自分の手札から特徴に陰陽術プラグインを持つオプションカード1枚をこのテーマの下に置くことでワンドローしメモリープラス1なのでこちらの今後開門だろうを出た持ってるテーマの下に置かせていただきます。そしてこのカードがねワンドローして大事なカードなので。メモリこれでもープラスルキ1ちゃんもなので強いよねそうなりますそうなんですよ。 3コストでレナモンを登場させます。うんレモン登場。 3で登場時効果、自分のデッキの上から4枚オープンします。4枚オープンします。さっきと同じ動きだうんうん。 3おいいじゃんオープンしましサクラモンエーてスがいる。その中の名称にキュービーモンタワーモン昨夜モンを含むカード1枚と牧野ルキ1枚を手札に加える。なので昨夜モンエースを手札に探してたのかな加えます。ルキちゃんいなかったうねんルキちゃんはいなかったですね。下に落とします。はい。と3でお返しします。はい、3でもらいます。アクティブフェーズなし、ドローフェーズドロー、育成フェーズギギモン出します。メインフェーズギギモンを0コストで、ギルモン X コストで進化します。進化時はドローでルチカは結構悩むタイプ確かに。そうあかりちゃん結構サクサクやるよねすいません、ちょっと緊張して手が震えてる、すいません。ここがつなぎのためでただトークしてるだけだから悩んでてくださいこの時間は、松田隆人の効果使います。ターンに1回このテーマと自分のトラッシュのグラーモンとメガログラーモン1枚ずつを自分のギルモンの1体の進化モンの下に置くことでそのデジモンを手札のデュークモンにレベルを無視して進化できる。強い出たとで強しギルモンの下に消滅したとメガロてグラーモン強いという。ねを入れることで、古いぞ4コストでデュークモン出た進化します。マトリックスエボリューション進化時はドロー。かっこいいリュウクも。進化時効果があります。で進化時 DP1 万までの相手のデジモンを消滅させます。その後このデジモンでアタックできます。で、1万以下消滅でデュークモンにアタックします。はい。レナモンが消滅します。自分のターンに1回相手のデジモンが消滅したときワンドローします。で1万2000で1点はい。入れます。はい。送ります。じゃん。1万2000。あちょうど交代。ですみません、進化元に、松田隆人があるこのデジモンは相手の効果を受けず DP プラス5000ありますので1万7000でした。すみません。いやで隆人の効果でこの効果で進化してたら DP プラス2000がありますので1万9000で1点チェックでした。ー1万9000もうそんなの止められないよ。ねなかなか2000なので1枚では止められないこちらダッシュに。はい。はい。わで1でお渡しします。はい。しかもちゃんと一返しという。そうそこがねデジカは一応心得てますから移動をさせます。もうこちらに移動させます。そしてですね、効果があるよ。こ痛くなっちゃう本当に。言ったっていい痛くなっちゃうぜ。どうするんだい。 1万2000。めっちゃ DP の確認をしてますこれはですね、あかりさん。まずですね、天の声が。ルキちゃんがねいるんですよ、あかりさん。
ルキさん効果で手札にねオプションカードがもしあったら1枚テーマの下に入れてワンドローとメモリープラス1ができるので、はいはいそれをしてタオモンでアタックしてアタックしたらオプションカードがタオモンのねアタック時効果で使えると思うんで、ルキちゃんの下から混合界マンダラを使ってね強い、ね、強い行動ができるじゃないですか。はいではいそして強い。そして昨夜もエースですよ。さっきねサーチしてきた昨夜もエースが手札にはねちゃんといると思うので、しっかりそれを使って昨夜もの効果でも、オプションカードが使えるので、もし手札にプラグインがあったらそれを使っていきましょおい。う。頑張るんだやること全部頑張るぞ言ってくれた。天の声が聞こえた気がする。それではルキちゃんの効果を使いまして、自分の手札から特徴に音名ずつプラグインを持つオプションカード1枚をこのテーマの下に置くことでワンドロー C メモリプラス1なので高速プラグイン H をルキちゃんの下に置きます、そしてワンドローしてメモリーがプラス1にこれがね、はい強いですね。メモリー増えるのいいよね。続いてタオモンでどこに行くか悩んでいるどこに行くか悩んでいるよ。でもね、相手のデュークモンは12000じゃないですか。自分のターンにしか DP は上がらないです。そしたらそれではデュークモンにタオモンでアタックします。はい。そアタしてックした。アタックします、はいうんそしてアタック時の効果を使ってこちらのルキちゃんの下の混合界マンダラを使用します。おお。はい。そして、こちらのカードをまずワンドローしてその後このカードをセキュリティの下に表向きで置くことが表で向きできます。セキュリティ増えた。しかもこのカードの効果が本当に強くて、うん。全部やっちゃってください。そして全部ね。でオプションカードを使用した時にうん相手のターン終了まで相手のデジモン1体に、セキュリティアタックマイナス1を与えることができます、そして、自分がポコモンの効果で自分が特徴に陰陽図プラグインを持つオプションカードを使用した時このデジモンを手札の名称にキュービモン、タオモン、昨夜モンを含むデジモンカードに支払うコストをマイナス3で進化できるのでやっと出てくるんじゃないか。こちらの昨夜もエースに、進化コストマイナス3なのでゼロコストで進化させます。ゼロコス進化すごいな。はい、進化時ワンドローします。そして登場時の効果がありまして裏ギツネのトークンを登場できます。はい、ので裏ギツネを登場させます。トークンも出てクきたダ。ギツネは DP6000 ですか。そうなんですよ。強いですよね。その後オプションカードを支払わずに使用できるのでTP が上がらないと勝てないよ。よーし TP が上がらないと勝てないよ、あかり。そして、こちらの攻撃プラグイン V を使用します。そしてこのカードを自分のデジモン1体にコストを支払わずにリンクできます。でその後自分のデジモン1体の DP 以下の相手のデジモン1体を消滅させることができます。リンクさせます。じゃん。はい。そして DP プラス2000になったので、こちらが1万3000。あかりちゃん、あかりちゃん。はい。プラグイン V の消滅時の効果があるからギルモンを倒せるよ。消滅させることができるんです。できるのでできるんです。できるんできるんねですのでこちらのギルモンをはい、お願いします。ギルモンさんは消滅。はいそしてアタック中。でアタックデュークモンに1万3000でアタックします。はい、カウンターできないので、消滅します。おお、倒せた。倒せた、倒せ虎のた。子。で、消滅時、効果。メガログラーモンの進化元効果で名称にデュークモンを含むこのデジモンが自分の効果以外でバトルエリアを離れるときこのデジモンの進化元から松田隆人とギルモンを1枚ずつコストを支払わずに登場できます。お、コストを支払わずに登場は強いぞ。これもギルモとてもンをいい効果。コストを支払わずに登場させます。なんとこの後にね、つなげるために。です。はいさら地になるのは結構厳しいからね。まだ2あるメモリーにあります。2あるので
でもなんだって大丈夫でしょう。悩むの他に2時間かかるんだよ。ひたすら本当に。じゃあルキちゃんをもう一枚のルキちゃんを登場させます。私服のルキちゃん。登場時効果3でかわいい1、2、3で3枚オープンします。いいねサーチ。はいすごい。 2、やはり引きが強い。そしてでも持ってこれないか。なんとなんとレナモン、キュービモン、タモン、サクヤモンを含むデジモンカード1枚と名称にプラグインを含むオプションカード1枚を手札に加える。なので豪快マンダラは持ってこれない。こちらのレナモンを、まあ加えまして、手札を増えました。順番で手札に戻します。はいルキちゃんお隣同士に。 1でいただきます。はいはい。自分のターン開始時メモリーが2以下なら3にします。あ、高こ田の効果を持っているんだね。高で田ターンいいねアクティブフェーズなし、ドローフェーズドロー、育成フェーズイルム X 交代出します。でレッドメモリーブースト使います。おメモリープラスようやく2です。なんかすごいメモリ貯めてるぞあいつ。ってことはなんかするんでしょうね。何かしら松田高人の効果を使います。このテーマとトラッシュのグラーモンメガラグラーモン1枚ずつをギルモンの進化元に置くことで、デュークモンにコストしレベルを無視して進化できます。さっき使ったやつ。また使うんだ。っうん。てことはデュークモンに出てきた。また出てきた。持ってた。進化時ワンドローで進化時 DP 合計1万まで相手のデジモンを消滅させるので、今回消滅させられるのが管ギツネだけなので管ギツネを消滅させます。あー強いもんね、トークンもね。で自分のターンに1回相手のデジモンが消滅した時ワンドローします。で1万9000でプレイアタックでアタック時ターンに1回最も DP の低い相手デジモン1体消滅させます。どうするのあかり。これでもあるよ。今後買いまんだらこれは使える使えるよ。よね。昨夜もエースが消滅してしまいそうなので、こちらのエースのね消滅は結構厳しいからね。今後カイマンダラを使用しまして、名称にレナモン、キュービモン、ターモン、サクヤモンを含む自分のデジモンがバトル以外でバトルエリアを離れるときこのカードを破棄することでこのデジモン1体は離れないのでこの子をこのカイマンダラで守ります。守った。今ね今後海マンダラがセキュリティから離れたからターン終了まで相手のデジモン1体を DP9000 マイナス9000できるよ。マイナス9000。じゃあこちらのギルモン X 交代をマイナス9000します。消滅します。はい。 1万9000でアタックされてますね。 1万9000 9000で、はいはい。じゃあキュービモン5000なのでこちら消滅します。はい。じゃあ次に1コストでデュークモン X 交そうだ代進化させます。さっき引いてたんだ。そういえばなんとで進化時このデジモンの進化元にデュークモン X 交代があるなら相手のターン終了までこのデジモンの DP プラス4000相手のデジモン1体を DP マイナス4000します。進化時ターンに1回 DP1 万以下の相手デジモン1体を消滅させる。この効果で消滅しなかったなら相手のセキュリティを上から1枚破棄しこのデジモンをアクティブにする。なんとこれはどっちの効果も強くて、うん消滅もできるからなので昨夜モンベースを消滅消滅 DP マイナスで消滅お願いします。なんとこのマンダラの効果っていうのはずっとじゃないんですね。そうなんですその1回なんだけとなんとさようなら。なんとオーバーフローがそうそうだエースなのでそうなんです。オーバーフローがあるのでマイナス4だわ。メモリーが相手に行ってしまうんですが、どうなっちゃうのこれ。4コストで松田高人がします。またタカトが3コストでギルモンに登場させます。で登場時デッキの上から4枚オープンします。1、2、3おお引きがいいね。その中の松田高人1枚と名所にグラーモンデュークモンを含むカードを手札に入れます。エースを取りました。で残りはデッキの下に戻します。デジカさんはうん横に並べたじゃないですか、うんギルモンを、もうこれは次のターンに仕留める準備をしています。なんかで3でお渡しします。はい、いただきます。ドローフェーズドローをします。そしてセーフか。はい。そしてメインフェーズ開始時にルキちゃんの効果で
自分の手札から特徴に陰陽術プラグインを持つオプションカード1枚をこのテイマーの下に置くことでワンドローシメモリプラス1できるので、こちらの混合貝バンダラを下に置きます。はい、もうマンダラがあるだけでデジカさんのドキドキします。メモリプラス1、はいシード4メモリある。そして5問をゼロコストでレナモンに進化させます。いいね。進化自動ロー、あかりピンチだ。ピンチすぎる。頑張るんだ。まずはこちら2コストでヒュービモンに進化させます。1、2、はい、ワンドロー。悩んじゃうね。ちょっと悪あがきをしてみて、やれることやろう。 6で混合カインバンダラを登場させます。そして1、2、3、4、5、6で、ワンドローしてこのカードをセキュリティの下に表向きで置きます。ほはい、う。置いてみる。置いてみる。そして、小コスト2以上のオプションカードを使用したので、このテイマーをリストさせることでメモリプラス1します。はいはい、そして3でお返しします。はい、デュークの X 交代が強すぎるんだよ。メインフェーズ開始しま出す。せるっていうのも大事でちゅからね。強くて。でも混合会マンダラのおかげでセキュリティ増えてますから。あ、でもダメか。あ、やばい、緊張してる。楽しくだよ。いやー、デュクマ X 交代でプレイヤーにアタックします。アタック時、このデジモンの進化モッドにデュークモンがあるなら相手のターン終了までこのデジモンの DP プラス4000で相手のデジモン1体を DP マイナス4000で、これ関係ないです。で1万 DP1 万6000です。で1万6000でプレイヤーにアタックします。はい、でめくります。はい、1万2000なので、あー惜しいね。ちょっと届かず。でアタック終了時ターンに1回 DP1 万以下の相手デジモン1体を消滅させます。この効果で消滅しなかったなら相手セキュリティを上から1枚破棄しこのデジモンをアクティブにします。あ、ってことはこれ足りてた。1枚破棄。はいはいはい、破棄で、で、はいはい、足りてる。ギルモンでプレイヤーにアタックします。嫌なやつだな。はい。じゃあこちらあ今回マンダラ、はい、セキュリティで相手のデジモン1体をマイナスマイナス9000。はい。くでデュークマン X 交代でプレイヤーにアタックします。あー、参りました。ありがとうございました。負けてしまった。強すぎるデュークも強い、 X とても強い。交代。中古って勝ったのはデジカさんで強かった。す。あかりちゃんもできた。あかりちゃん対戦してみてどうだった？ちょっといつもと違う環境すぎて、超緊張しました。そうだよね。緊張するよね。うちのデジカはどうでしたか？緊張感の中で楽しくプレイできたかなと思います。デッキのいいところ全部出し切れたのでそれが良かったかなとほら思ってます。ずっとね僕に対して全然このデッキ弾けなかったんですよってめちゃくちゃ言ってきて、ほらテスト前に僕全然勉強してないですよっていう学生さんみたいなことを言ってたから僕すごい心配してたけど、あかりちゃんこんなに可愛いんだからちょっと負けてやれよ。思っちゃったよ。かのちゃんはいかがでしたか？いやもうあかりがね、たくましくデジカさんと戦ってたのが本当にね、なんか親心じゃないですけど、そんな気持ちにすごいなったのと同時に、私のアドバイスがないところに行けるようにこれからもね特訓していけたらいいなと思っております。あ、じゃあ今度リベンジしに来てくださいよ。はい、ぜひ。かのちゃんは絶対強いよ。いややばい、ハードル上げすぎちゃった。ちょっと師匠だからやばい。これで負けたら何も言えないです。全然デジカも勝ち負けじゃなくて楽しくやることが大事だからね。みんなもこのプレーを真似しながら一緒にデジカ勉強していきたいと思いました。デジカのチャンネルの方で初心者企画の方もやっているので、ぜひこっちのチャンネルも見てください。お願いします。テリアモン女子も遊びに来てね。はい。そして5月には初
初心者でも始めやすいスタートデッキのデジモンビートブレイク、デジモンセイバーズが発売となります。やったー。それぞれイッパルス、デジソウルなどを再現していますので、世界観に浸れること間違いなしです。さすがだ。そして同日にはデッキをさらに強くするためにさまざまなカードが収録されたブースターパックデュアルレボリューションが発売されまイエす。デジモンビートブレイクやデジモンセイバーズ、さらにゲームデジモンストーリータイムストレンジャーに登場するキャラクターたちが多数収録されますので、ゲームやアニメが好きな方もぜひ手に取ってくれると嬉しいです。めっちゃかっこいいユニフォームとかも出るんだね。かっこよくってまたアドバンスブースターデジモンジェネレーションが好評発売中です。これまで環境で活躍してきたデッキを楽しんでいただきたいという思いが詰まった商品となっています。これからデジモンカードゲームを始めてみたいという方に大変おすすめの内容となっておりますので、この動画で興味を持った方は5月発売の準備としてぜひお手に取ってみてください。表紙がオメガモンだから絶対に買ってください。かっこいい。さらにスタートデッキの発売に合わせて5月16日から6月14日の期間に初心者向けのウェルカムテイマーズ交流会が開催されます。スタートデッキを借りてティーチングと交流会に参加できるイベントです。ティーチもしてくれるの？そうなんです。教えてもらえる。るイベントになっております。参加記念品として ST23 と24に収録されたカードが豪華仕様になったウェルカムテイマーズパックボリューム2がもらえるんですが、なんと友達や家族を誘って2人で参加するとウェルカム賞として追加で1パックもらえちゃいます。イエイ。みんなで一緒に来てくれたらすごく嬉しいなと思います。私も一人でお店のイベントに行くのは緊張するなって思ってたんですけれども、友達と一緒に参加できるのはとても嬉しいね。ね、いいね。ウェルカムテイマーズ交流会の応募締め切りが4月19日日曜日となっていますので、少しでも気になるという方はぜひデジカ公式ホームページからご応募お願いします。ぜひ行ってみてください。もうデジカもね、もういろんな商品発売されますから、ぜひチェックしてみてね。そして最後にとっておきの情報がございます。なんとですね、本邦初公開、5月発売のスタートデッキのデジモンビートブレイクに収録される新デジモンです。おー、楽しみ。ドドン、アトラタスモンです。かっこいい。でもよく見て、2人とも、胸のところになんか見覚えのあるマークがございますね。もしかしてビートブレイクですから結構なのかどうかどっちなの？わからない。耳とかね、そうなんだ。確かに似ているけど、似てるけど、でもちょっとフードかぶりすぎ問題かな。確かにちょっと目が光っちゃってますしね、なんか。でもこれ本邦初公開なので、ちょっと皆さん楽しみにしていてください。今後ビートブレイクでも活躍するデジモンです。わお、ここまで言っていいんだ。登場楽しみだね。早く見たい。ということで今日はこれでお別れです。チャンネル登録、高評価よろしくお願いします。好きなデジカやデジカ初心者時代の思い出などをコメントしてくださったら嬉しいです。もし僕テリチュケとカノちゃんがデジカで戦ったらどっちが勝つか予想をコメント欄に書いてみてね。きっとカノちゃんだ。そして X でハッシュタグハローティーラブをつけて感想などなどポストしてみてね。今日はこの言葉でお別れです。今後会マンダラー、バイバイ。バイバイ。かわいい。